まあ、まずはプロというのはまず関係なくて、オフ明けというのは体をコンディションを上げるという意味で厳しいトレーニングが続くと思うので、まあ、まだ2日しか経っていませんけど、まあ、自分の中では少しずつスピードも体のキレも出てきているので、継続して取り組んでいきたいと思います。まあ、キーパーというのは、まあ、一瞬の動きがすごい鍵になるというか大事なので、瞬発系の筋トレで筋肉に刺激入れて一瞬のパワーを発揮できるような、そういう刺激を入れる中で、その後でシュートストップのが多いです。まあ、自分が思うのは、まあ、キャッチ一つにしても、同じキャッチにしてもやはりシュートスピードが違うので、自分がキャッチできる、自分が弾いているボールを先輩方は簡単に取っていたり、伸びきってギリギリで何とかかき出したっていうボールをステップで足を運んでキャッチしたり、そういうスピード感とか体の使い方に差はすごくあると思います。まあ、食事の時にはテーブルで、まあ、いろんな選手とに話しかけてくれてコミュニケーションってあり、まあ、同部屋がキーパーの先輩で、まあ、亮太君なので、まあ、同じユース出身ということもあり、いろいろな話をしています。まずは自分は、まだまだキーパーとしてプロで活躍できるという意味で考えたら、力の差はとてもあるので、まず一つ一つ慌てずにしっかりと確実なプレーができるキーパーになりたいと思ってますので、一つ一つ丁寧に練習に取り組んでいきたいと思います。応援よろしくお願いします。